7月26日、27日に阿蘇みんなの森で第8回阿蘇オープンディスクゴルフ大会が開催されました。大会には台湾からの10人の選手を含め、プロ、アマ、合計70名の選手が全国から阿蘇に集まりました。大会2日目は早朝から選手と応援に来た方のための熱気球体験が行われ、阿蘇の景色を一望したり上空30メートルから見るコースを堪能しました。すごい綺麗。阿蘇に来たって感じですね。コースはワイドオープンなホールや木の間をすり抜けてターゲットにディスクを入れなければならない杉木立の中のタイトなコースや、投げ上げや投げ下ろしなど変化に富んだコースが多く、風を感じながら自然を感じながらの競技となりました。競技部門はプロが3部門、アマチュアが5部門で構成されており、それぞれの優勝者はご覧の通りです。プロ部門オープン優勝者の実弘康弘選手に阿蘇での大会の感想を聞いてみました。